しかしですね、この後南から湿った空気流れ込みやすくなっています。そのためですね、関東地方の南部でもこの後天気の急変がありそうなんですね。雷、突風を伴って非常に激しく降ることも予想されます。この後関東の南部でも天気の急変にお気をつけください。以上、関東の天気でした。ご注意ください。先週、熟年離婚の財産分与などに関するお悩みを解決したあげるアンサー。今日は離婚トラブル第2弾。弁護士 .com 主催元江弁護士に解決してもらうテーマは